2016年 Google は30社以上のパートナー企業と一緒にテクノロジーを使った柔軟な働き方の実証研究を行いました。その結果をもとに一人一人の働き方改革をサポートする働き方改革実践トレーニングを作り、すべての人に公開しています。実践トレーニングはこれら4つのコースがあります。ワークエニウェアコース、ワークシンプリーコース、ワークショーターコース、ワークライフバランスコース。在宅勤務のコツや会議効率化のための工夫など、今日から実践できるアイデアがたくさん詰まっています。さあ一緒に働き方改革を進めていきましょう。ワークエニウェアコース、働く場所を自由に。このコースでは在宅勤務のように場所を選ばない働き方をするために、チームがどのような取り組みをすればいいのかについて学んでいきます。それではレッスンを始めていきましょう。レッスン1、会議が多い人は在宅勤務に不向き？テレビ会議のツールを使えば、会議日程を変えてもらう煩わしさも、後で共有してもらう手間もかからないので在宅勤務を取得できます。でもプライベートな部屋を見られたくないな。そんな時には画面や音声のオンオフ機能を上手に活用しましょう。管理職の方は、テレビ会議は効率的である、顔を合わせてやるだけが会議じゃないという風土を作りましょう。在宅勤務の後ろめたさもなくなり、全員の業務効率化につながります。レッスン1、在宅勤務中はテレビ会議ツールを積極的に活用して会議に出席しよう。レッスン2、業務時間、内容を共有するには、スケジューラーを活用し、チーム全員で見える化しましょう。在宅勤務日の動きをチーム全員が把握できるように、予定をスケジューラーに入力し共有しましょう。あらかじめ在宅勤務の取得日は何日前までに入力するというようにルールを決めるとスムーズです。また業務開始時間、終了時間、当日の業務内容、連絡が取れる時間、取れない時間など細かに入力することで、みんなの不安が払拭されます。レッスン2、業務時間や内容はスケジューラーを活用し、チーム全員で見える化しよう。レッスン3、必要な資料はどう持ち帰る？資料は共有サーバーに保存しましょう。セキュリティが備わった外部からアクセス可能な共有サーバーがあれば、情報漏洩のリスクを抑えながら在宅で業務を行うことができます。管理職の皆さんは自社のセキュリティ規定やサーバーの設定を把握しておきましょう。レッスン3、業務に必要な資料は共有サーバーで管理しよう。レッスン4、顔を合わせないでコミュニケーションは大丈夫？チャットでクイックにコミュニケーションを取りましょう。電話するほどの内容ではないけれど、メールでは遅い。そんな時に便利なのがテキストチャットです。1対1で話しかけることはもちろん、チーム全員でのチャットも可能です。テキストチャットのようなツールを導入することで、コミュニケーションに関わる心的負担を減らしましょう。レッスン4、在宅勤務中はテキストチャットでクイックにコミュニケーションを取ろう。レッスン5、在宅勤務をすると作業にロスが発生する？ IT ツールを駆使して仕事を効率的に進めましょう。共同編集機能のある IT ツールを導入し、作成中の資料をクラウドにアップしておけば、在宅勤務中の人も社内のメンバーと同時に編集することが可能です。こうしたツールを活用することによって、在宅勤務の社員がいても心配するような生産性の低下はありません。レッスン5、 IT ツールを駆使してチームで仕事を効率的に進めよう。レッスン6、在宅勤務のメリットってなんだっけ？経験者の声から課題を抽出し、最適化を目指しましょう。在宅勤務は経験してみないとメリット、デメリットが把握しづらいもの。管理職の皆さんは在宅勤務を経験した人の意見を積極的にヒアリングしてみましょう。それらをまとめて定期的にチームで共有し、追加したいツールがあるかなど改善策を考えましょう。レッスン6、在宅勤務を続けるために経験者の声から課題を抽出し、最適化を目指そう。それではこのコースのポイントをおさらいしましょう。レッスン1、在宅勤務中はテレビ会議ツールを積極的に活用して会議に出席しよう。レッスン2、
業務時間や内容はスケジューラーを活用し、チーム全員で見える化しよう。レッスン3、業務に必要な資料は共有サーバーで管理しよう。レッスン4、在宅勤務中はテキストチャットでクイックにコミュニケーションを取ろう。レッスン5、 IT ツールを駆使してチームで仕事を効率的に進めよう。レッスン6、在宅勤務を続けるために経験者の声から課題を抽出し最適化を目指そう。いかがでしたか？働き方改革は最初の一歩は小さくても続けることで大きな成果につながります。6つのレッスンで学んだことを積極的に活用し、あなたの職場でもぜひワークエニウェアを進めてください。